壁にやらかしたインコを100円で落としてみた。こんにちは、100円娯楽でーす。しのごのいてもしょうがないので、端的に言うとちょっとやらかしちゃいまして、先日書類を印刷しようと思ったらインク切れを起こしてしまったので、切れた色のカセットを抜いたんですよ。そんで振れば多少は出ると思ったんですよ。よーこれはまずいと思ってポケットモンスターダイヤモンドパールの謎の場所から抜け出せなくなった小学生と同じぐらいの焦り具合で検索したら、どうやら塩素系の漂白剤が効果的面らしいということで、ダイソーに行ってキッチンハイターを購入。しかしそれだけではなく、綿棒とかキッチンペーパーなどの柔らかい素材も必要らしいですが、もう予算は1円たりとも残ってません。あーあー終わった。退去するときどうしましょうかね。もうダメだ。こういう時に献血いててよかったなと思いますよね。ということで献血でもらってきたちょっといいタオルは今からインクまみれになっていただくということで、ここを拭き続ければいずれ気にならなくなるまで落ちるらしいので、30分ぐらい集中して拭き続けましょう。その結果がこちら。意外と綺麗になった。その代わり服に塩素がついちゃって黒いのがオレンジ色っぽくなっちゃいました。お前の犠牲は無駄にはしない。